どうもうつ病でーしゅ。うつ病 YouTuber のじゃねんうつまろでございましゅ。今日もですね、私めの30分間の漫談地獄ポエムの始まりはい。というわけでですね、久しぶりにやってまいりました。じゃねんうちまろでございましゅ。今日のテーマは2つでございましゅ。1つ目は、最近の無気力さ加減がしんどい。2つ目は、この頃考えていることでございます。ではまず一つ目のテーマに行ってみよう。イエーイというわけでですね、私めの YouTube っていうのはもう誰も見ない、ほとんど視聴者いないんですが、こうしてですね、気が向いた時にちょっと一人で漫談してですね、ストレス解消になればいいやって感じなのでございます。はい。この頃ですね、無気力でひどいんですね。はい。ひどすぎ良子。全然インフンでるわけでも何でもないんですけどね、ちょっと思いついたワンフレーズをギャグっぽく言ってみたりとか、これが私めのですね、YouTube 地獄ポエムの真骨頂といいますか、醍醐味なのでございます。はい。というわけでですね、YouTube ってものが100年後とかですね、200年後も続いてたら、私めのこの YouTube の動画もですね、100万回再生とかになってるのかなとか妄想しちゃったりしてなんちゃってというわけなのでございますが、はい、この頃無気力なんですね。もう何にもやる気がしなくてですね、ほんと人生がしんどいでしょ。はい、もう私めもですね、はい、ほんとね、生きてる意味がわからないっていうか、もう死にたくなっちゃってですね、うつ病でもう大体この頃は寝て過ごしてますよね。はい。家でも世間の皆様がお仕事されたりとかですよね。ちょっとしんどいけど頑張るからとシャキッと起きて家を出てる時間に私は横になって寝てますよ。はい。もうね、無気力なんです。ただ来月の中旬頃にですね、私め趣味が剣道なんですが、剣道4段商談審査を受けたいと思ってるんですよね。まだ残念ながら道場の主からは、君じゃ未熟だからダメだって受けさせてくれないような話なんですよ。別に未熟だからって受けたっていいじゃねえかこの野郎。何を決めつけとるんじゃボケ。本当ですよね。そういう偏屈な指導者っていうのは嫌なんですよね。私め道場内で結構肩身狭くてですね、変わり者ですから、本当ね、もうちょっとおおらかに寛容な仏教の心でですよね、人と付き合ってもらえるようになりたいと思うんですがね。はい。そういうわけでございまして、もう一日中寝てるわけじゃないんですけど、朝起きたらもう興奮剤飲んで、それから安定剤とあとエビリファイっていう脳をこれも覚醒させる作用がある薬なんですが、そういうの飲んでですね、それでかなりテンション薬で力で上げてからですね、素振りを2時間してます。それからジョギングを
んまりテンション上がらない時はまあ30分ぐらい、すげえ気合入ってる時は薬でハイになってる時でしょうね。5時間くらい走りましょう。はい。この間も国道沿いをエッサホイサエッサホイサよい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 と走ってましたよ、私ね。はい。それでですね、まあ運動した後はもうぐったり疲れるわけですよ。で何にもやる気しなくてですね、掃除もしないし、洗濯物も本当によっぽど絶好調の時じゃないとできないですね。今家の中は衣類が散らがりまくってますよ。はい。もう豪雨に襲われて家ぐしゃぐしゃになった人よりも家の中汚いですから、私こんな感じですよ。はい。本当ね、もうちょっと片付けができるようになるといいんですけどね、なかなかできないんですよ。うつ病でしんどい中でですね、なんとか人に俺は読んだんだって見え張ってちょっと威張りたいから剣道だけは頑張ってるんですけど、どうにもね、整理整頓っていうのが私め苦手分野なんですよね。あと効率的に物事をやり遂げるとかでしょね。目標設定をして結果を出す、こういうことが苦手なんですね。ただ人に言わせればですね、ポンポン、じゃねえはん、君のうつ病はただの怠け病やでとか、ポンポンポン、じゃねえくん、君ね、うつ病っていうのは精神科の医者が作り出した心の病で、医者が勝手に言ってるだけで君はうつなんかじゃないよ。君のはただの怠け病で病気だって自分に言い訳してるだけなんだよ。こんなこと言ってくる人がいるんですよね。何が怠け病だ、バカ野郎。僕はうつ病で本当に苦しんでるんですよ。これをですね、分かってくれとは言わないが、そんなに俺が悪いのかって。昔チェッカーズのギザギザハートの子守歌なんていう曲がありましたが、もうまさにですね、チェッカーズの心ですよ。私はそんなに悪いのかと。ララバイララバイおやすみよですよ。おやすみしてますね。はい、休んでます。今は薬をたっぷり飲んで心も体も休める時は休んででしょうね。もうまだ秋にもなってないけど冬眠モードでいいんじゃないかと思うんですよね。これをもうなんかこうぐうたらしてないでですね、なんでございますか、そのこう精神病だからって甘えてんじゃないよみたいなこと言われるとですね、私もメンタル弱いものですから大打撃、大ダメージ受けましたね。はい。本当にもう1990年代のこうウィラポン戦で顔面パンチもらった時の殺傷者よりも猛ダメージですよ。これ一部ボクシングファンの人は絶対に笑うツボになるジョークなんですが、ボクシング全く知らねえ人は何言ってんだこの邪念のやつはという感じでですね、自分完封なのかもしれないんですけれども、ニッチの中のニッチを狙うのが YouTube ってやつでございますからね。そんな感じでマニアックな例え話するのもいいんじゃないでしょうか。というわけでございまして、はい、ほんとね、私も生きてるのが辛いんですよ。自分をですね、肯定的に捉えることができないんですよね。自己肯定感の欠落ってやつでございますか。はい、そうなんでございます。欠落欠落してますね。
明けてますせというわけでですね、この頃もう全くですね、何もやる気がしないよっていう話でございました。はい。2つ目のテーマは、この頃思うこと、そんな感じのことを話したいと思うのでございます。いやー、旅行に行こうかなとかね、思うんですけどね、全然ね、家から出る気しないの、私。はい。自殺年齢はひどすぎて、もうとにかく私ね、運動をして体を物理的に疲れさせてストレス解消するっていうのをよくやってるんですが、ただね、もうストレス解消になるための運動強度が強くなりすぎちゃって、もう運動終わった後何にもやる気しないんですよ。30分とかジョギングすれば昔は気分転換になったのがね、なんか5時間くらい走らないともうなんかうつ病の気分が飛ばなくなっちゃってですね、5時間ジョギングをゆっくりやってやっとなんかちょっと気分が整うみたいなね、そのぐらいなんか運動しないとテンション上がんなくなっちゃったんですよ、私。で、そんだけ運動したらもう体バテバテでしょう。何にもやる気しなくなっちゃってですね。で、素振りだと私毎日2時間やってますから、だからなんでございましょう、ジョギング5時間やったら運動7時間くらいやってることになるんですよね。運動しすぎだっちゅうのって話なんですが、ほんとね、これ自信がついていいかって言ったらね、そうでもないんですよ。体私脱いだらお腹は抗うつ剤の副作用で太りやすい体質になっちゃってますから、結構ぽっちゃりしてるんですけども、結構筋肉質な体なんですよ、私。ただこんなに体力があって体格もがっちりしてるのにね、なんで自分はうつでくよくよしやすいんだろうとかって思っちゃって、超くよくよ落ち込んじゃったりとかですね、そういうスパイラルに陥っちゃうんですよね。これが辛いんですね。辛い。はい、辛いんですね。ほんと困っちゃうんですよね、私め。だからなんかね、余計なことばっかり私め考えすぎちゃうんですよ。ただそれをなんとか克服することができたらと思ったら、うつ病なんか簡単に治っちゃうわけでございましてですね、克服ができないから苦労してるんだっちゅうのというわけでございまして、さっきの話じゃないんですけど、私も一番言われて嫌なのがですね、うつ病なんていう病気は存在しないんだとかですね、うつ病じゃなくてその前の場合は怠け病だって言われると、ほんとね、メンタルダイナメージなんですよ。クラッシュって感じですね。いやー、やっぱり病気の人の気持ちは病気の人にしかわかりませんね。いやー、イスラム教原理主義者とキリスト教原理主義者が分かり合えないように、もう宗教と一緒でございますよ。こういったですね、病気のことっていうのはほんとね、元気にイケイケどんどんで人生歩んできて根性論を振りかざす人っているじゃないですか。そういう人からしたら私めみたいな男っていうのは本当にもうありえないみたいでございますよね。精神病っていうのは医者が薬で儲けるために診断出してるだけのインチキ詐欺療法だとかぐらいに言う人って結構世の中意外といるもんなんでございましてですね、私めが思い切ってうつですってカミングアウトすると、もうくるっと手のひら返したようにですね、
なんか差別する人もいてですね、いやー、差別区別のない社会になってほしいもんでございますよね、ほんと。はい。まあしかしそういった社会にですねなってくれる願い、希望持ってないですね。いややっぱりですね、私めみたいなうつ病だけど政治家になってる人とかがですね、ガンガンって言ったらちょっとうつ病っていう言葉のニュアンスには相反するんですが、活躍してですね、何か我らが精神病関係の人間にですね、希望とかエールを与えてくれたらいいなと思うんですよね。うつ病だけど頑張ってるんだっていう人がいたらすごい勇気もらえると思うんですよね。そういう意味では作家の中島ラモンさんなんていう人は事故で亡くなっちゃった方でございますが、うつ病を抱えながらですね文筆活動をされて素晴らしい方でございましたね。いやあとはまああれでございますね、最近ですと著名な方でお付き合いがあるのが南電関連っていうラーメン屋さんのですね、川原宏っていう社長さんいるんですけど、川原宏さんは本当ナイスガイでですね、なんかラーメンの本業以外のこともいろいろやってて、その辺のことはよく私わかんないんですけど、テレビ出たりとかです。痛い足がしびれてきて痛い足がしびれてきた仏教哲学にですね非常に造詣の深い方でですね、その川原さんに言われて忘れられない言葉があるんですよ。それが自殺っていうのは宗教の観点から見たら一番しちゃいけないことであると。どの宗教でも一番重い罪っていうのは人を殺すことでも泥棒することでもなくて自殺することであると。どの宗教でも自殺を禁じているんだっていうんですね。一部ジハードなんて言って原理主義でテロを起こすイスラム国ですとかですね、例外も当然あるんですけど、大まかにはですよ、はい。そういうテロ思想があるような宗教以外は仏教でもキリスト教でもなんじゃかんじゃで自殺をしたらいけないよと、はい。神様のために死ぬことはいいことだっていう、そういう解釈の仕方も聖書の種類によってあるのか、聖書の解釈の種類によってある流派の宗教とかもですね、いろいろあるんでしょうけど、その辺はとりあえず一旦ちょっと話がなんかすごく学術的になっちゃうんで置いといてですね、はい。俳優の三浦さんでも女優の聖さんでも最近自殺しちゃった人多いじゃないですか。でなんで自殺すると思うかっていうのを川原さんに聞かれてですね、いやわからないですね、なんでなんでしょうかなんて私も言いましたら、楽になりたいからだと。だから自殺をすると。ただ自殺したら死んだ先の世で一番ひどい世界に送り出されてしまうと。送り出されるっていうとちょっと表現の仕方がちょっとなんざんす解釈が難しくなっちゃうかもしれないんですが、自殺しちゃった人の魂っていうのはひどいステージに行っちゃうんだっていう、そういうことを川原さんが言ってですね、楽になりたいと思って自殺したら、自殺した後に世で、非常に大変な目に遭うから結局楽になれないんだよと。
だから自殺はしちゃいけないんだよと、こういう話をしてくれた時にですね、私は結構宗教について半分信じて半分信じないようなですね、半信半疑なスタンスなものなのでございますが、結構腑に落ちると言いますかですね、そんな話を聞いたらちょっと気休めにしてもね、自殺するのはよしとこうかななんて気持ちにもちょっとなったりしてですね、いい話聞けたななんて思ってですね、はい、そうなんですね。でもこういう話が胸に染みちゃうっていうのはやっぱよっぽど私も気が病んでるって証拠なんでしょうね。よくほうれん草とかもやしがやたらうまく感じる時っていうのは体が野菜不足で弱ってる時だなんて言う人いるんですが、ただ無類の野菜好きの人っていうのも当然いるんで、一概には言えねえよって話になっちゃうんですけど、そんなこと言ったら例え話一つできねえじゃねえかこの野郎、ふざけんじゃねえバカ野郎。誰にどうなってるのか今分かんなくなっちゃいましたけど、はい、そうなんでございますよ。はい、それでですね、はい、こういうスピリチュアルな話が最近結構人にされるとハマっちゃってですね、私ちょっとやべえなと思ってですね、霊感商法とか引っかかる手前じゃねえかとか思っちゃってですね、はい、川原さんが売りつけたりしてくるわけじゃないんですけど、今だったらちょっと気が弱ってるから引っかかっちゃうから気をつけねえとなと思ってですね、自殺をしたいけどもうちょっと長生きしてみるかっていう気持ちの葛藤があるっていうのが一つだと、自分は結構弱い人間だから誰かに騙されちゃうんじゃないかっていう、別にあるわけじゃないのに人からですね声かけられてる時にこいつ俺を騙そうとしてんじゃねえかなってやたら無性に警戒しちゃうみたいな、そういうのがあってですね、この警戒感があってピリピリしちゃったりとか、一人で家にいる時は無気力で何もやる気しなかったりとか、その二律背反のアンビバレントなところが自分の中で変なギャップになっちゃって辛いんですよね。はい、そんなこんなでですね、残り私めの地獄ポエムも10分切りました。はい、いや30分の漫談というのはですね、意外と時間あっという間で短いものでございますね。はい、本当ね、これで聞いてくれる人が結構いっぱいいたらいいんですけどね、ほとんど誰も見ないんですよ、私めの YouTube。なんで見ないの？なんではい、というわけでございましてですね、そんな感じでですね、私めのメンタルっていうのは本当うつの真骨頂、筋金入りのうつ病でございましてですね、まだ躁うつ病の躁の毛とかもあったらですね、ちょっとハイテンションにやり遂げちゃったりとか、そういうこともできる面もあったりしていいのかもしれないんですけど、私め本当うつ病でひどくてですね、無気力でもう一日寝てたいって感じなんですよね。ただそうすると今度は今日も何にもしなかったっていう、そういう罪悪感というか惨めな気持ちっていうかみたいなのにとらわれちゃってですね、これがまた難しいんですよね、心の整理整頓というかなんちゅうかっていうのが。それで結局難産するちょっと運動だけじゃなくて YouTube たまにはやってみたりとかですね、別に大それたことじゃないですけど、趣味の範囲でもいいから一個やってみたっていうのがあるとですね、達成感じゃないですけど、生きてる証を一つ刻んだ気分になれるんですよ、私は。だからそれでですね、ちょっと人生の不良を慰めようかななんて、不良を慰めるなんて結構なかなか私も古風な言葉遣いするんでございますが、はい、惨めな気持ちをちょっと回復させちゃえみたいなニュアンスの言葉でございますよ。はい、本
私めも30代になって話し相手もまともにいないから一人で孤独で友達もいねえしさ、こうやってなんかビデオカメラに向かって一人で喋ってるのがほんと唯一の趣味みたいな男でございますよ。あとは剣道でございますよね。剣道は本当ね楽しいんですけど、やっぱりね辛いのがあるんですよ。剣道の人間関係、やっぱ挨拶したりとかそういうの私本当は苦手なので結構辛いなとか思っちゃうんですよね。あとはやっぱり道場に来る剣道をやってる人っていうのは健康なですね元気な人ばっかりでございますから、そういう中で隠れうつ病患者の私めがですね、うつ病なのを隠して元気な男のふりをして「おはようございます」とかですね「今日も稽古お願いいたします」なんて言ってですね「いや君は今日も元気だね」なんて言われるんですよ。元気だけが取り柄でございますとか言いながらですね、そんなわけねえだろバカ野郎って話なんですけど、うつ病だよこっちはと思いながらですね、悩み事がないのが悩みですとか言って無理してるんですよ私。これがまたストレスになっちゃうんですけど、道場行ってうつ病ですけどお願いしますよとかですね、面の打ち方を僕はうつ病だ、でも上達もしたいからうつだけどちょっと頑張るんで頑張れないな、でも習いたいなとかですね、そんな感じだとなんか気味悪がって誰も一緒に稽古してくれなくなっちゃいますからですね、しょうがないので私は元気でございますよとこんな感じで振る舞ってるんでございますけれどもね、もう全然元気じゃねえよこの野郎って話なんですよね。というわけでございます。本当にもうあと残すところ5分足らずでね、私めの地獄っぽいもいやなんかもうちょっと人生前向きになれたらなって、その偽りの前向きじゃなくて本当に前向きになりたいなって思うんですよね。そのためには住み込みで働けとかですね、根性つく職場に行ってみろとか言う人いるんですけど、根性つく職場ってどんな職場だこの野郎って話ですよね。ただきついだけの労働やってて何も報われねえっちゅうの。やっぱり職業に規制はないって言葉ありますけど、規制はありますからね。私めもラブホテルの従業員とかもですね、ちょっと人生根性つけるためにやってみようと思ってやったことあるんですけど、別になんかそこでなんか得たものって何にもなかったですからね。何にも得たものがなかったなっていう経験が得たものであるっていう、そういう捉え方もあるかもしれないんですが、そんなことを言ったら無常とは無常のことであるみたいな、なんか仏教の禅問答みたいになっちゃうものでございますから、キリがねえじゃねえかこの野郎って話になっちゃうんですよね。というわけでございましてですね、私めの YouTube ももうちょっと誰か見てくれりゃいいんですけどね。前は渋谷の街頭とかでビラ配ったYouTube の宣伝やってたんですけど、今コロナがひどいじゃないですか。だからちょっと控えてるんですよね。もう剣道も4段合格できてですね、秋口も本格化したらですね、ちょっと再開しようかなとも思うんですけど、というわけでございましてですね、私めの YouTube 地獄ポエムは今日はこんな感じで終わりにしたいと思います。ご覧いただいた方ですね、本当この全世界人類の中でごくわずか一部の本当もう砂粒よりも希少な砂粒って言ったらわけわかんないですね。もう宝石のように私めの YouTube を最後まで見てくれた方は希少な方でございましてですね、もう感謝万感のなんでございますか、万感のなんて普段使わない言葉ですから、なんか言い紡ぐことが言葉ができんかったのでございますが、感動でございます。ぜひですね、これにこれ以上、1回見た方は2回、3回とですね、また私めもたまに動画アップするんで見てください。というわけで、動画が面白かった方は、グッドボタンと、チャンネル登録もですね、まだしてないよって方はしていただいて、あとは動画の概要欄、カンパ、お願いして
おりますので、概要欄にですね、銀行口座載ってますので、カンパですね、ぜひ私も非常に貧乏でですね、毎日冷えた泡しか食べてないんですよね。はい。そこまではひどい食生活じゃないですけど、100円ショップのバナナとかですね、そんな生活でございますよ。はい。ちょっと持続的にですね、YouTube 頑張れるようにですね、宝くじ当たったよとか、そんな方はですね、カンパくださいね。はい。というわけで、今日の私めの YouTube 情報ポイントはこれにておしまい。では、さよなら、さよなら、バイバイキーン。